大畑正明は、地方競馬の名古屋競馬場、錦見功厩舎所属の騎手である。地方競馬教養センター騎手課程第74期生。妹弟子2期の前、葵がいる。2001年9月29日付で、地方競馬騎士免許を取得。同年10月8日、第15回名古屋競馬1日目第4競走サラゲー3歳6組条件戦、ラブエンジェルコンで、初騎乗。同年10月11日第15回名古屋競馬4日目、第7競走サラ系 C4 組条件戦をブラウンバレットで優勝し、10戦目で初勝利。2004年3月22日第18回全日本新人王総覇戦出場。同年6月11日第5回名古屋競馬5日目、地方競馬通算100勝達成。同年8月14日、第3回新潟競馬1日目第12競走3歳以上500万下で三金強に騎乗し、中央競馬初騎乗。2005年7月7日、第7回名古屋競馬4日目第6競走第9回名、港盃を吉野一番星で優勝し、重賞初制覇。騎乗予定だった吉田稔が疾病で、欠場のため、急遽乗り換わっての騎乗であった。2007年3月7日、第24回名古屋競馬3日目第9、競走サラ系 B9 組条件戦を、錦尾路案で優勝し、2897戦目で、地方競馬通算300勝達成。2008年3月18日、第27回名古屋競馬2日目第2競走サラ系3歳3組条件戦を、錦パラダイスで優勝し、地方競馬通算400勝達成。2009年4月8日、第1回笠松競馬3日目第3競走サラ系 C8 組条件戦を錦パラダイスで優勝し、地方競馬通算500勝達成。2013年12月26日名古屋競馬第11競走を丸三無敵で制し、地方競馬通算1000勝を達成した。ありがとうございます。